様がご乗車になりましたらお待ちください。番線から16時31分発、この線、関西行き普通車まもなく発車です。まもなく2番線から列車が発車いたします。お見送りのお客様は黄色い線までお帰りください。Thank you.